あなたに会いたくて目を覚ます。まずはじめにベッドから起き上がって今の時刻を確認する。家を出るまでにはまだたっぷり1時間と少し。上々だ。朝ごはんには好きなものを食べよう。パンをトーストしてマーガリンを塗る。ベーコンは少しカリカリになるまで焼いて、ヨーグルトにはたっぷりとフルーツソースをかける。大好きなもので一日をスタートさせればそれほど魅力的になるはずだから。今日の私の細胞が素敵なものたちで構成されていく。最高の朝食を一杯のコーヒーで締めくくる。テレビでは前にも見たことのあるようなニュース。電源を切ると私は暗くなった画面で髪型の最終チェックをする。あなたに会いたくて街を歩く。今日はずっといい天気だ。作り物みたいな青い空、昼過ぎの光。想像してみる。小さな交差点、その向こう側からあなたが歩いてくること。あなたはどんな服を着ているだろうか、何を持っているだろうか。ゆったりと歩いているのか、それとも急ぎ足だろうか。そんな想像をしているうちに、私の中であなたという存在がゆっくりと像を結び始める。きっとあなたは黒縁のメガネをかけていて、その奥の瞳は今日の空のようにまっすぐに澄んでいます。そんな澄んだ目に惹かれるうちに、二人がすれ違う時間はきっと一瞬だろう。残酷な妄想をしてみる。その目が私を捉えなかった。もしそうだったとしても、私はきっとあなたの方が振り返らないだろう。それがきっと私にできるただ一つのことだから。日が傾き始める。作り物みたいな夕暮れ。結局私はまたあなたに会えなかった。もう諦めよう。規律を返す。ピタの地を戻る。心の中に広がるどうしようもない寂しさを、それは私が抱くべき感情じゃないと押し通す。その時だった。嘘みたいな一筋の光が、スポットライトのような光が遠くの一点を照らすのを見た。ああ、あなたはきっと今頃あの光の元にいるんだ。私は本能的にそのことを察した。あの光は今のあなたをまばやく照らしているだろう。きっと今頃あなたの物語はクライマックスなんだろうな。私は舞台袖のずっと遠くから眺めるような気持ちで眺めていた。綺麗だった、とても。この世界はもうあと数分もないから、せめてその光景を目に焼き付けておこう。そうするのはもう何回目になるだろうか。前にもきっと見ているはずなのに、そのことがちっとも思い出せない。きっとまた私は今日と同じように目覚めるだろう。そしてあなたに会えない一日を過ごして同じ光景を眺めるだろう。私の足が次の一歩を進もうとしたその瞬間、夜のとばりが飛んだ。